ネクタイ意外と難しい。まさか自分と同じワンピースの女性がいたら、ああかぶった。旦那さんの職場、彼氏の職場、ところがあんまりつけてくれなかったらしくて、男性のスーツっていうのは基本三角形で構成されてます。あ、かわいい、かっこいい、ま、素敵だな。メンズファッション TV、 皆さんこんにちは。メンズファッション TV 松はじめです。この番組では毎回メンズファッションの楽しさ、コーディネートのポイントなどをお伝えしていきます。さて今日は、男性に送ってはいけないプレゼント、ネクタイってご存知でしたかっていうことについてお伝えしてみたいと思います。これ見ていただいている男性の方はネクタイをプレゼントされてどう感じられるか、まあ、いろいろあると思うんですけども、逆に何かをプレゼントしようと考えていらっしゃる女性の方がいましたら、ネクタイ意外と難しいということについてご参考にしてみていただけたらと思います。ネクタイを彼氏旦那に送ってはいけないっていうことについて、これはですね、私の素材の師匠である大西元幸先生がおっしゃっていたことで、私も確かにと大変共感したことがありまして、そのことについてお伝えしてみたいんですけども、なぜネクタイを送ってはいけないのかについて、男性の職場を知らないからです。まあ、同じ職場で働いているっていう場合はちょっと違うかもしれないんですけども、基本旦那さんの職場、彼氏の職場って知らないと思うんですよね。そこで会う人、まあ、クライアントの方や同僚、上司、どんな人とどんな風に働いているのか、まあ、アメリカの大統領なんかも演説によってネクタイの色を使い分けるわけですけども、そこにはイメージコンサルタントが24時間体制で張り付いているって言われてます。なんで24時間かというと、いつ演説があるかわからないわけですよね。例えばあまり良い話ではないですけど、テロが起きて深夜でも会見を行わなければいけないかもしれないわけです。群衆に対して強い主張をするときにパワー帯といって真っ赤な帯をつけている光景がありますけども、アメリカのドナルド・トランプ氏なんかはよく赤いネクタイつけてますよね、外交のテーブルにおいて。また沈静化を図るためにブルーの帯をつける、これも戦略的に行われることです。これネクタイもそうですし、色もそうですけども、相手に与える影響力っていうのは非常に強いんですね。なのでこれを戦略的に使い分けている、それをコンサルタントする立ち位置の方もいるぐらいに重要なアイテムなんですよ。例えばどんな人にどんな印象を与えるためにどんなネクタイをつけているか、まあ、こういうところまで考えている方もいらっしゃるわけなん でそうじゃなかったとしても、どんな人と働いていてどんなクライアントなのか、どうあるべきか、どう部下に見せるべきか、上司にどうあればいいのかっていうことがですね、これ男性の職場を知らない女性の方多いですから、奥様、彼女さんは旦那さん、彼氏にネクタイを送るのは難しいってことなんですね。続いてなんですけど、ワードロープを知らない、まあ、奥様にもなれば旦那様の全ての服に対して大体わかるかもしれないんですけども、例えばお付き合いをしていて彼が持っているネクタイ、まあ、なんとなく見ているかもしれません。それからスーツ、それからシャツですね、小物の色、まあ、こういうものとネクタイってやっぱり掛け合わせていく必要があるわけですよ。持っているネクタイではないネクタイでどういうものを揃えていくかっていうのはワードロープ計画になりますから、どんなものを持っていてどう次何を戦略的に揃えていくべきなのかっていうところまで考えてあげられるような彼女さん、奥様でしたら良いのかもしれないんですが、ワードロープを知らないとやっぱり次に何を足したらいいかなって結構難しいことだと思うんですよね。続いてなんですけども、男は主義でしゃれる、女は趣味でしゃれる。男性は非常にロジカルで論理的に物を選ぶ傾向って高いんですよね。服装においても社会性っていうのがありまして、みんな同じスーツであるから自分もスーツを着て、まあ、安心するというか、そうあるべきという社会性があるんですよね。みんなスーツだったのに自分だけ T シャツにジーンズだったっていうと、あ、ちょっと浮いてしまったなっていうふうになるわけですよ。洋服の持ってる社会性、男性の側面っていうのはこういう人と同じであるべきという文化があって、いい悪いではなくてそういう文化ですね。そして逆に女性の場合は、結婚式の二次会に行った時にまさか自分と同じワンピースの女性がいたら、ああかぶったと、人と同じであるのはあまり良いことではないという、まあ、こういう文化もあるわけですよ。そして女性の買い物っていうと、これもいい悪いではなくて感覚的で、あ、かわいい、かっこいい、まあ、素敵だなという感覚的に買うとか、まあ、見るっていう傾向あると思うんですね。男性はこれとこれをこう合わせよう、これが必要だって考えていく節ってあるので、やっぱりこの男は主義でしゃれる、女は趣味でしゃれるっていう言葉に要約しているのは穂積先生素晴らしいなと思うんですが、つまるところ
こうやって論理を積み重ねることで自分の色、味、スタイルってものができるんですよ。このスタイルに一役買うのがこのネクタイなんですね。ですからある意味キャラクターになっていくわけです。いつもストライプのタイをしているっていう、これも一つのキャラクターかもしれませんし、このスーツにはこのネクタイだっていう哲学を持っていらっしゃるっていう方もいらっしゃるかもしれません。カンファレンスの時といえばこのタイなんだよねっていうような勝負タイを持っているっていう方もいらっしゃるかもしれません。このぐらい服装って深いもので、男性にとってのネクタイ大切なものなんで、まあこれいいな、素敵だな、似合いそうって送ってはいけないってことなんですね。そしてネクタイとこのスーツの襟幅の関係ってご存知でしたか？女性でそれを知ってますっていう方がいたら、これはもうプロフェッショナルな方だと思うんですけども、男性のスーツっていうのは基本三角形で構成されてます。襟も三角、逆三ですね。ネクタイの結び目は逆三角で、こちらが三角形です。そして私は今ベスト着てますけども、ここも V ゾーンが三角になってくるわけですよね。三角三角三角、まあ、シャツもですけど、三角形の集合体なわけです。特に逆三角形はシャープに見えます。まあ、こういうものを構成して一つの要素を作っているわけです。デザインというのは規則性があって美しさが保てるわけですけども、この襟幅とネクタイのこの台形にあたる部分の大きさが大体同じだと統一感が生まれて美しいんですよ、見た目にですね。じゃあこの襟幅、彼がどんなスーツの襟幅なのか、まあ、メジャーを持って計測しない限りなかなか分からないですよね。まあ、男性でもそこをご存じない方もいらっしゃるかもしれないんですけども、感覚的にいや俺は太いタイ嫌いなんだよなとか、太いタイしかつけないんだっていうような襟幅と合わせたこだわりをお持ちの方も中にはいらっしゃいますので、なかなかですねこの襟幅まで考えていくと難しいんですよね。ちなみに私の場合は大体9センチ以上のネクタイが好きで、スーツの襟幅もそのぐらいにしてます。最近ここ数年少し細い8センチ台のネクタイが多くて、少し買い物に困る時代が続きましたが、私マリネッラというナポリのネクタイすごく好きで、私のオーダーサロンで以前女性のクルーが働いていたんですが、まあ、その子もそのことを知っていて、彼氏にマリネッラのタイを送ったそうなんですよ。ところがあんまりつけてくれなかったらしくて、まあ、マリネッラ太いですから、太くてクラシックで、少しこう洋服がお好きな方とか、そういうクラシックなものが好きな方じゃないと受け入れにくかったのかなと思うんですけど、私は大好きでですね、いいよいいよと言っていたわけですけども、まあ、こんな風にですね、男性の主義っていうもの、それから襟幅、そしてワードロープ、いろんなことが掛け合わさっているので、この身につけるものの中でネクタイを送る非常に難しいことだということだけご記憶に留めていただければと思います。じゃあ何を送ったらいいんだろうということについては、この動画でまたご紹介していきたいと思います。この番組が少しでも面白いなと思っていただいた方は、いいねボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。 Twitter、インスタやってます。疑問質問コメント欄に。さて明日は何着よう。チャンネル登録よろしくお願いします。